家柄自慢な乙女にしたドキュン返し。乙女実家が、昔は〇〇藩の家老職だったとかなんとかで。乙女は、武家たるもの、義両親、夫には、三つ指ついて使え、後継ぎをうんぬんとうるさい。いつも、ハイハイはロスで、私も夫も流すのだが。先日は、虫の居所が悪かったので、かましてきた。私は祖父がロシア人で。私は、生まれも育ちも日本。見た目もただの人。乙女が、世が世なら私は姫様で。と言い出したので。そうですね、世が世なら、私も、ロマノフ王朝の流れを組んでますから、エカテリンブルクあたりで、適当、お姫様だったかもしれませんね。祖父が教えてくれたんですけれど、最後の皇帝、ニコライ2世の財産は、皇帝が亡くなって100年後に生きている、ロマノフ朝の子孫に与えるっていう遺言が、スイス銀行に残されているらしいですよ。と言ったら、乙女が、そんな昔の話でバカみたい、ふん。と返してきたので、あれ?ロマノフ王朝滅亡は、20世紀の話ですよ。〇〇藩が亡くなった頃より新しいですよ。もう、乙女さんってば。ほら、不思議発見でも見て勉強してくださいよ。と言ったら静かになった。それから、乙女は、ロマノフ王朝に興味を持ったようで、アナスタシア公女は、生きていたのかどうかの研究に忙しい。映画とか小説にハマっている。新たな趣味になったらしい。干渉が減ってラッキー。皇帝亡き後100年の財産を夢見ているかもしれない。2017年まで黙っていようか、この大嘘。亡き後200年にするべきだったと反省中。